タップ、タップ。あと20キロ以上あるから無理。今日は、まゆこの体調悪そうだから、帰りましょう。リタイア。暑いわ。さあ、勾配が結構、なあ、もう 10% 超えとかばっかやから、やめとこ。皆さん、こんにちは。ケンです。アミです。はい、今日は福井県の大野市に来てます。はい、今日のライドはですね、六路地高原っていうところから結構、マイナーな道、まあ、車も通れるかわからない道なんですけど、そこから、スキージャム勝山、まあ、福井県でもちょっと有名なスキー場になるんですけど、関西地区で一番なんていうのかな、長い走るコースが長いスキー場として有名なそのスキージャム勝山に行きたいと思います。ちょっとルートは事前に調べてはいるんですけど、私たち自身走るのが初めてなので、ちょっとどんなきつさが待ってるかとかわかんないんですけど、ちょっとヒルクライムすることにはなるのかなと。もう本当に山を走るんで気をつけたいと思います。で、今日の気温は今37度。体温より暑い。本当かな。めちゃくちゃ暑いですね。はい、なんで今日は、本当は嫌なんですけど山のライドを選びました。ちょっと高いとこに逃げて涼しもうかなと思ってます。はい、それでは行ってきます。I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright.戻ってきました。スタートしてないかったんじゃ、むしろ。何がどういうこと？とりあえず私の判断で今8キロぐらい登って、平均勾配がだいたい8から 12% をひたすら登るっていうライドで、残り20キロあったんだわ、そこから8キロ登って、だから28キロぐらい、多分それがわかんないよ、続くかわかんないけど。だけど私が見た限り、半年前のマミだったら200キロも軽くロングライドできるぐらいですし、ヒルクライムもそこそこ遅いけど登れるレベルだったんですけど、やっぱり3ヶ月全然乗ってないと衰えてる。あ、そう。で、
今元気なんですよ。今元気なんですけど、このペースで絶対いけないって私分かるんですよ。もうやっぱ一緒に走ってるから。だから今から、まあ、また登るんですけど、違うとこコース変更して、ちょっともうちょっとレベルダウンしたちょっとコースで走っていきたいと思います。確かにしんどかったんやけど、うん、それよりも怖いっていう気持ちが。あ、クマとか。クマ絶対出てるやろ。まあ出るだろうね。でもここ結構ネットとかで調べて出るんだけど、結構なんかロードバイク乗りの福井県民とかの人が上げてるとこだよ、うん、ここ走りやすいっつって。あ、そうなの。あ、だから大丈夫かな。道はしっかりしてるんだけど、確かになんかクマとかは出そうな雰囲気はあった。本当に出るって思って、うん、もうこれは生命の危機やっていうそっち？そっち。もうしんどさとかはまあまあまあ、でも今日多分20キロさ、まあ要は約30キロの平均勾配8から 12% のやつを行けたとしても帰りきついと思うんや。行きだけ行けても。また赤い。そう。別の道で行こうと思ったけど、だから獲得標高どんぐらいになるのかな。まあ、多分1500は超えるんですよ。ざっくり獲得標高1500超えるコース設定したんですけど、だから今の時点で実力的にもう全然乗ってないから、乗れてないから、仕事でもうそれこそ乗鞍もそうだし、富士山のヒルクライムも多分出れないレベル。リタイ無理でしょ。私行けてもめちゃくちゃゆっくりじゃないと多分今のレベルじゃ無理だわ。まあでも伊吹山ヒルクライムとかは余裕で行けるんじゃない。1キロめっちゃ楽しかったよ。まあね、プライベート空間みたいな、まあこういうの大事だと思いますよ。なんかヘロヘロになってからリタイアするより元気なんだけど、あと残り距離となんかそのペダリングとか呼吸の仕方見てるともうリタイアするっていう僕の判断。うん、まあ、それは正しいと完全に。だって楽しくなきゃ意味ないから、ロードバイク。そう、目標でしかなかった。あのですね、なんかよく多分なんていうのかな、ロードバイクが楽しくなくなる人っていうのは、まあ、誰かの紹介で仮にやったとして絶対きつい思いしてるんだわ私もちょっと飽き性なとこあるんですけど、こんだけ続いてるのは自分は乗りたい時に乗るし、乗りたくなかったら乗らないし、疲れたら帰るし、でも楽しいでももうちょっとでゴールだから頑張ろうみたいなぐらいの時は登りきるみたいなスタンスだから、まあ、それぐらいでいいんじゃないですか。とにかくケンマメチャンネルはガチじゃない。ケンマメチャンネルはガチじゃない。楽しくなきゃやらんので。楽しいとこ取りやな。じゃあ今日は美味しいとこ取りと楽しいとこ取りして帰ろう。そうだから今からもっと美味しいとこブーメライドしてこよう。じゃあとりあえずこの回は以上です。また今この続きの動画は次回の動画であげます。ごめんなさい、なんか登れなしゃあないよね。仕事がね、忙しすぎるんだわ。ちょっと尋常じゃないっすわ。ちょっと乗れてないっすもん本当に。で、逆に私はすげえ乗れてるから、もう何でも来いやみたいな感じです。はい、本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。